こゆゆ、おはゆです。今日はですね、久しぶりの動画なんですけれども、タイピング ASMR をやっていきたいと思います。最近忙しくて動画上げれてないんですけれども、前も少し話したかもなんですけど、イリアムっていうね、バーチャル配信アプリみたいなものがあるんですけど、そこで最近配信をやってまして、で、動画作る時間がね、単純になかったんですけど、イベントで、応援してくれた方々とかに、リアルグッズをね、送ったりとか、するんですけど、そういう作業をね、今からしていきたいと思います。はい。気になってくれたらね、ぜひイリアムの方もね、フォローとかしてもらえたらすごく嬉しいです。ってことで、前置き長くなってしまったんですけども、たまにお話しながらね、タイピングしていきたいと思います。では、いきます。もうパソコンがね、いにしえすぎて、めっちゃうるさいんですけど、多分 BGM かけてるかもしれない。少しちっちゃめにね。すぐご了承ください。じゃあ、やっていきます。はい、以上。そう、私ね、打つのがめちゃくちゃ遅いんですけども、あれなんか間違ったよな。今ね、なんか間違ってんな。と、よいしょ。そうね。難しいよな。久しぶりですよね、YouTube ね。やめるつもりはないんでね、これからもちょくちょく自分のペースで動画出していけたらなと思ってます。はい。アクスターだね。そう、なんかね、個数が何個いるかとかね、そういうのを全部計算してるんですけど、使うの。と、いやー、皆さんももしよかったらね、一緒に作業とかしながら聞いてもらえたら、めちゃめちゃ嬉しいです。はい。よいしょ。ちょっと待ってね。ちょっとノートめくってます。ノートめくってます。はい、と、はいはい、なるほどなるほど。もうね、と、と、よいしょ。と、難しいね。パソコン数苦手なんだよな。皆さんも作業とかされてる方は、作業進んでますか？どうですか？うん。どうでしょうか？と、
感じだよ。今何分だ？もう6分経ってる。もう6分も経ってるよ。めちゃめちゃじゃん。マジか？今気持ち的には全然、まだまだ、3分ぐらいやったけど。あっという間だね。結構、作業してるとね。そう、どう？みんな進んでますか？作業。私は今んとこ順調ですね。順調ですね。えーっと、よいしょ。ね、なんていうかな？うん。だね。ワード見やすいな、やっぱパソコンで打ち込むとね。めちゃくちゃわかりやすいな、これ。よいしょ。と、次が、こっちか。よいしょ。最近ね、本当にバタバタしててね、なかなか動画上げれなかったんですけど、作業をしながらもう動画撮ればいいんじゃないかって気づいて、なので気づきましてね。では今撮ってる感じですね。ちょっと。待ってね。普段ね、パソコンとか使わないからね。もう全部編集もスマホでやってるからね。はい。最近本当にね、イリアムがもう忙しくてさ楽しいんだけどね。でも動画もさ、私は上げたいんよ、気持ち的には。でもなかなかね、難しいよね。それはそれで。ちょっと待ってね。よいしょ。そう、イリアムで、イベントの時にね、ガチャ枠っていうのやったんですよ。当たった景品、アクキーとかアクスタとかあるんですけど、この私の姿のね、そういうのがありまして、だからね、気になってくれたらね、またそういう、今イベント終わってるんだけど、またイベントとか
参加すると思うから、その時はね、ぜひね、遊びに来てください。グッズが欲しいとかね、青葉のグッズが欲しいって方はね、ガチャを回して当たればもらえたりするので、今後もそういうのやっていくんでね、もしよかったら、エリアムの方もね、見てもらえたら助かります。めちゃめちゃ。よいしょと。これは次か。うんうん。ちょっと待ってね。ちょいちょいね、ノートをね、見ないとわかんなくなっちゃうからさ。と、今もう13分動画撮ってるな。配信しなかった。癖でね、もう最近配信やってるからね、癖で、言っちゃうんだけど。これできるんだ。知らんかったな。そうだからね、よいしょ。ね、もう配信、お友達できなかったんだけどね。今はね、もう配信もだいぶ慣れてきたね、さすがにね。まあ、楽しいですよ。でも YouTube もね、個人的な気持ちとしてやっぱやりたいんだよね。そうなんよね。やっぱりね、一番最初始めたこういう感じのね、配信とかが、YouTube だからね、動画の投稿が。だからやっぱり、って感じだね。決まったな、大体。わかりやすいの、これすると。そうね、わかりやすいね。あとは、あとこんだけか、とりあえずは、一旦ね。そうね。あとは、ちょっと待ってね。一旦こんなもんか。だいぶね、でもね、進んできました。本当に。作業ほんとするの遅くてね。めちゃめちゃ遅いんですよ。でもこう動画にすると、なんか続けてできるから、めちゃめちゃいいなぁと思ってますね。はい。そうそう。ね。これがね、ちょっと壁が終わったら終わろうかな。もう16分だよね。でも作業のお供にしてもらえるならね、長くてもいいよね、多分。いやー、作業大変だ。レバーさんとかみんな多分 YouTuber さんもそうだけど大変なんだろうなって思うね。作業とかね。よいしょ。これが終わったら終わりにしよう。もしかしたらね、しばらくの間はね、こういう動画がね、上がるかも。
ボイスガチャ枠っていうのもやったんですよ。で、そこでまあ ASMR 特典とかがあるんだけど、その収録とかもね、しなきゃいけないから、しばらくはこういう作業だったりとかの ASMR ロックとかね。でも来月とか落ち着いてきたらね、またシャンプーとかもやるので、気長に待っててもらえたらなと思うんですけれども。はい、よいしょ。そうね。まあ楽しいけどね、充実してる感じがすごくあって、楽しいは楽しいです。はい。と、うん。よいしょ。オッケー。一旦これで OK かなと思うので、今日はじゃあこの辺で終わろうかなと思います。はい。じゃあちょっと最後に。ここまでね、お付き合いありがとうございました。皆さんもね、作業とかされてた方はね、頑張ってください。お疲れ様です。そしたら、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。またね。ありがとう。